バンアオバンアオ。え？井村でーす。いい声だ。うん、びっくりした。やるなら言ってくださいよ。はい、すいません。こんにちは。新年取材。こんにちは。プレイボール。野球始まっちゃったよ。すいません。こちらはですね。はい。まあ、美術館から脱出せよと。ん？ん？ダッシュ？ダッシュじゃない。逃げちゃったじゃん。ということで、早速やっていきますか。はい、またホラーゲームの回で。もう本当に何個やんだよ。はい。いやもう君をね怖がらしたいからこっちは。今やってるからさ。そんな俺もびっくりはせんよ。じゃあ始めていきますよ。うるせえ。殺すぞお前。え、ホラーじゃん。そうだよ。あ、そう。今さ髭剃った意味なかったんだけど。それ言わないで。いや本当に意味ないよ。顔出ないんだから。そういう時もあるよ。何回かあるよ。そうだよね。無駄のヒゲ剃りあるよ。まあも実際。まあ今日バイトですね。はい。うん。どちらにせよと。教師。今日は野外彫刻のスケッチです。1時間後に書いた絵を持ってここに集合ね。あ、なんか女子校かい。今日は私が通っている女子校の美術の課外授業で西尾美術館ってところまで来た。絵を描くのは好きだけどあいにくの曇り空なんだか見るぞ。スケジュールで彫刻するかな。今回イメラ出てこないのか。ねえ、知ってる？うん、あ、出てきた。あそこにある西尾美術館で幽霊が出るらしいよ。なんか昔絵を展示してある様子を描いた絵があったらしいんだけど、その中に描かれてる その中に描かれてる子供が勝手に動いたんだって。でそういう噂のせいで今は誰も美術館に来ないらしいよ。いいからトイレなら今日西尾美術館のを使わせてもらいなさい。ピシャ。昔の話だから今大丈夫だって言ってきなよ。あ、これ合ってるでしょ。面白になっちゃうんだよな、飯村がいると。それこんにちはか、それ化け物じゃん。ピッピッピー、お尻ピュー、おい、トイレでやれ。あ、まだです。ヘムレムの前。なんあれ、あそこかな。ほい。プリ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 。プリプリピーン。かわいそう。プーピー。プーピー。おい。いや、でもこれ幽霊とか出ないんじゃない、美術館でしょ、所詮。タイトル、鋭利な、鋭角な壁。まともまともゲットして。お、ゲット。ナイスゲット。えい、謎解き日。僕が謎を解いていくよ。いや、それ飯村さんが飯村さんやっても飯村さんだから。何回飯村言うんだ。3回です。さ、雨めっちゃ降ってる。おお、はたきゲット。お前はたいてやるよ。お、はたくな、はたくな。お、ちょっと、え、行くよ。うん、それ、それ、はたいちゃうよ。なんか持ってる。つけてみよう。パタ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 。そうそう。はたけねえのかよ。皆さんそんなはっきり言わないよ。言って。めめめめ。バチョ！おいおい。見てなかったよ。いや見てた。ケツのケツだ。え、出てくんの？だったら幽霊出るの早くない？早いね。はい。喋ってねえんだよな、もう。閉じ込められた。え、ゲームがいる。人形近づいてくる的なやつね。なんかいるな。
ええー、動くんだよ。あれはさっきまで私は行きましょう。あれ、ええ、うわ、閉じ込められた、消えちゃった。プリピンプリピンプリピン、怒るで、しかしそろそろ怒るで、しかし何なのあれ、何かしら。ファイル、子供のメモゲット。英語読みたかったの今。ちょっと、いや、あ、なくなった。終わったじゃん。ちょっと交換メモ。貼り付け。え、また貼り付けの絵に入っちゃったよ。もしかして私絵の中に入ってきたよ。いやでちょっとみみみみみー貼り付け。いや、どんだけみたいに言うの。釘ゲットできんの。こっちか。この人ってキリスだろ。腹筋割れてる。いい体ね。本当ないんだ。あ、なんか落ちてる。伸びたハガキ。重いとは。ゲット。あ。でどうすんだ。あ、なんかありそう。リスト、死刑囚リスト。お疲れ様でした。おい、やること一緒かよ。どうぞ。おい。大丈夫。そんな。だけねえよ。なんとよろしく。油の入った瓶。ハブ瓶っていうの。あ、なんか。じゃあリアル。ちょっとなんか合成。おおお。スケッチした。スケッチした。それやりたかった俺。え。模様。あ、いいとこ取られた。いいでしょ。甘いね。今のスケッチなんだ。じゃあそれ。おいゴリラになっちゃう。ちょっと。新村がいないことに。新村だからそんなじゃない。ただ喋れないやつっていう。悲しい。でしょ。お、めっちゃ、お。めっちゃ垂れてる。血出てるわ。倉庫の絵を見つける元ですか今でも。倉庫の絵を探さないと。さっきの、あれ、なんか新しい映画。犬だ。うん。あ、犬でブラシ？あ、入っちゃった。あ、おい、ごめんねえのかよ。生きてんの？いや、ブラシは？今のところ謎一個も解けてないよ。うわ、怖っ。飲みかけのワイン。この絵見て。布切れ。おおお、布で拭き取るんじゃねえの。なるほど、なんじゃねえの。お、来た。油が染みた布。油が染みた。お、組み合わせた。組み合わせた。で、さっきの絵拭けるよ。なるほど、てめえ天才だな。ありがとう。びっくりして携帯ぶん投げました今。おお。じゃあこの美女に会いに行く。あ、なんか落ちてる。プスン。手鏡です。この鏡少し歪んでる。え、いるじゃん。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 こんにちは。向けよ早く。俺かよ。あっ、おっす。おっす。ちょっとなんか出てくる頻度高くない？高いね。開発チームが本気出してきてるよ。え、うん、うん。
気を失ってたみたい。これが先の夢だった。またいいとこ取られた。そういうのをやりたいのに。いや無理だよ今さ。無理じゃないか。ごめんね、嫌なこと言って。嫌なやつ。もうお前あれか、お前なんか嫌なやつ。いいよ、一発でクリアできなかったビンタに。え、なんで俺だけそんな仕打ちなの。一発って何。受けそうだな。ちょっとあれ、これは行けるんかい。何ゲット。倉庫の絵の断片きた。脱出の手口後ろ。うわ、ちょっとやめろ。後ろ振り返って。はっはっはっ。でもいる。見てるよ。誰？鍵かける。アンティーク調の鍵。なんかあったよね。鍵かかって開かなかったところ。なかったっけ？あ、この部屋の扉は開かないってなったよ。あっ。多くない頻度。頻度多いね。おー、手出てきた。どこに手出てきた。え、お腹鳴っちゃった。今回多いな、お化け。あ、なんかいる。さっき赤くなかったのに。ちょっと待って、いるじゃん。なんかラッシュ入ってる。待って。え、入んないの。キリストのところになんかなかったっけ。なんか鍵がかかってた、開かないみたいな。じゃあキリスト行きます。キリスト行って。どうかあら。パターンが分かってきたぞ。よし。おとなしい犬。おとなしいな。の。あ、開いたよ。あ、レッドレッドレッド。全部赤じゃん。もう適当に押すから爆発したらどうすんだよ。なんで次元爆弾なんだよ。俺こっちなんか違くない。この左の窓、右の窓。え、絵の具で塗りつぶされてる。ん？錆取れたって。なんか錆取れた。なんか錆取れた。よいしょ。よいしょ。あの外見えたよ。これか、錆取る。外出れんのかな。もう逃げろよ。いや、でも逃げれないでしょ。窓から光差し込んでるって。なるほど。天才。おお。置いた。ピカーンって右光ったよ。何か起きたの。光の誘え。光の誘え。ペーストくせ。なんだ。ろうそくに火がついた。ろうそく取っちゃおう。どうすんのこれ。ただ火がついただけ。そこだよな。いい設定だよね。でも絵の中に入っちゃうって。確かに。ホラーじゃなければいい設定だと思う。おっと。これ染み付いた紙なんか。そうだね。いや、あそこなんかろうそくで燃やすとか。そうですね。なんかさ、ごめん。
めっちゃ油絵みたいになってたじゃん。今のはライトだね。今のライトだね。レモンの、あ、だからレモンであれだよ、ヨネツケンシー。違うわ、普通に突っ込んじゃったよ。あれだよ、レモンの汁で浮き上がるんだよ、ね、なるほど。夢ならばだからちげって、ほんと夢であってくれ、これよかったでしょ。はい、ブルー、レッド、イエロー、ブルー、ブラック、ホワイト。はい、覚えるね。青、赤、黄色、青、黒、白。覚えられるかしょ、ブルーってあったってこと。あ、変えられんじゃん。うん、しかもパープルある。あ、めっちゃ種類ある。ん、あ、ブルー、青、赤、イエロー、イエロー、イエロー。あ、違う違う、覚えるんじゃなかったのかよ。うん、覚えられない、覚えられない。で、青、赤、黄色、青、青、赤、黄色、青、黒、白。覚えた？いや、ごめん、多分無理。パープルがあると色なんか足すんじゃない？足すの？なんか、例えば青と赤統合すると何色とか。そんな難しくないか。いや、てめえそうかもしんないな。だって3個しかないもんね、ボタンが。うん、青と赤足したら何色？次。ほら、で、いや、覚えてないよ。あ、もちろんイエローグリーンじゃなかったっけ。イエローブルー。確か何色？ウルトラボンバー。そんなボタンないよね。あんのか、ウルトラボンバー。ないです。3個目がブラックホワイトでしょ。グレーじゃん。せーの。え、せーの。あ、でも真ん中か。あ、天才。なんか開いた。やった、俺天才。え、ちょ、え、言えよ早く、天才。飯村さんすごいなって一人ごとみたいに。飯村さんすごボソッとボソッとあと1枚ですよ。あと1枚。飯村さんすごいな一番嬉しいやつね。ボソッと、ね、気持ちいい、気持ちいい、気持ちよくなれるね、今の。それ嬉しいよ、俺。ほら、いけた。嘘、やった、勝ちじゃん。帰ろ、帰りまーす。はい、いいのかな、本当に。いいでしょ、もうだってやるだけしかない。で、ラウンド2が始まりました。で、戻って聞いた。なんかいるよ、上に、うん、上にいるよ。なんか入ってる。これ一個気になる、これなのよ。これブラシは？ブラシあるよ。ちょっとカッターできるな、かも。出る。あ、いるいるいる。おお。ああ、出てるよ。あ、玉金出てるよ。あ、なんか下になんか、あ、タイトルか。な、もやもや何言うの。マル。イエス。あ、釘抜き。あれだ。キリスト。なんか今ブチャッと。お、ブチャッ、あ、手当、見てなかった、ごめんなさい。本当に。あそこに行って釘抜いてくる。釘抜き。あ。え、変わっちゃうからな。え、もう入れない。あ、ここで使うんだ。え、使えない。あ、ちょっと待って。もう
キリスト関係ねえな。ですか。あ、なんかゲットしたよ。フレームのナイフ。ここにも犬ある。え？犬ゲット。うん、そんなことすんなよ。現実すんの？ねえ、行こうよ。脱出しますか？脱出したらいいじゃん。うん、回収。うわ、うん、なんか髪切れ挟まっちゃった。お、ここはトイレだったのに、早く行くよ。なんかいるやん、ガキ。おはようございます。わ、トイレ貸してくれよ。漏れちゃうよ。こっちよく長時間我慢してる。俺だったら無理だよ。ん？開いたね。あ、なんかある。ヘルメスの。ん？ね？首折っちゃった。顎壊しちゃって大変だよ。弁償だよ。また？まあ、何に使うんだろう。ん？額縁を外しますか？だって。額縁外したの？見して。スペードの外した。ん？え？絵が飾れそうなスペース。多分ないんじゃない？ここら辺に買ってますかね。だから、ごめん。最初の部屋に戻るとか。通路の鍵行こう。え、倉庫だ。え、知ってる？あ、倉庫は一個前に。どこにあったの？今倉庫の段ボールあったから切ってみようと思って切ると。あ、それじゃん。取った、使えたじゃん。使えた。でももう一回使えるっぽいよ。あ、今ゲットした。見せて。不気味な絵ないんだけど。え？こっちにあった。あ、そっちか。いや、なんか額縁に入れてる。なるほど。何かで切り外すぞ。カッターか。これじゃない？カッターだ。カッターだ。右のフレームを切り離した額縁。え？あ、これ。で、これ？じゃない？ガサイルフレームがない。おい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 。大きな額縁。4枚ってことは？1,2,3,4。お猿さん。なんで？なんで？え、四枚ってそうじゃないの？さっきの空きスペースだ。ここら辺の。ここだ。うん、で、なるほどね。おい。おい。
で、でそいつらをズドン。え？終わりが近いぞ。わかんないけど。いやでもなんかまた順番ありそうだな。え、なんかありそうじゃない？またなんか。これ何が起きる？違う。これじゃない。プレイルーム。プレイルームにプレイルームの絵を飾って。でもこれがわかんないんだ。マークもなんか関係ない。スペードあるね。あるね。これで完成でよろしいですか？出ちゃったけど。はいんですよ。はいにしてみて。はい。うわ、なんかおい。よ、え、はい。結構達成率いったんじゃない？全然お疲れ様でした。灰になってる。プレイルームプレイして灰になっちゃったよ。ホラーゲームもうやりたくないです。いやでもね、今回のは悪い。何がですか？回数が多い。出てくる回数が、制作側の本気を感じたね。次のやつはあるんですか？次ももうリサーチしてますよ。まだ言わないですけど。もうやめましょうよ。まあまた怖いゲームは随時リサーチするんで、皆さんもお楽しみにしてくださいということで、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。さあ参りましょう。いいよ、頑張れチャンネル。さあ次はどのゲームにしようかな。僕今全裸です。いい村、いい村頑張れ、いい村頑張れチャンネル。